皆さん、おはようございます。ラッピーしばしです。ふうこです。はい、今日もですね、楽しいマジックを皆さんにお届けいたします。おい、即席簡単マジックナンバー88、ハンカチネズミの作り方。はーい、お楽しみください。ふうこちゃんもね、ここで見てるんだよ。はい、じゃあね、はい、私もですね、幼稚園や小学校にボランティアに行った時にとっても喜んでいただけるのがこのハンカチウサギです。あと介護施設なんかもよろしいかと思いますね。こういうハンカチで作ったネズミなんですね。前から見るとこうです。はい、これが尻尾ですね、頭です。そしてこのハンカチネズミが、まるで生きてるみたいに見えますよね。はい、これが簡単に作れるんです。じゃあ今日はまず作り方を皆さんに楽しんでいただいて試してください。そして次回はこれをどのように操作するかというのをやっていきたいと思います。はい、まず作り方なんですが、まずバラします。はい、この通りですね、1枚のハンカチになってしまうんですね。はい、まず折り方を説明します。順番にやっていきます。1番、まずこのハンカチを半分に折ります。はい、三角に折りました。次が2番、2番はこのように両端を折ります。わかりますか？はい、わかりますよね。両端をこのようにこう折りました。はい、次がですね、これ2番、まだ2番ですね。くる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 巻いていきます。巻きました。この巻くところですね、よく見ておいてください。こちらからこうくるくるっと巻いていきますよ。はい、でこれを裏返しにしてくるくる巻いた方が下になりました。はい、次が3番です。はい、こっから3番に行きますよ。このように折ります。これでだいたいあのネズミの胴体の長さが測れます。短い胴体にするにはこの辺、ちょっと大きめのネズミですとこの辺ですね。そしてこの三角に飛び出たものをこの間に入れていきます。はい、入れますよ。ここのところね、はい、入れてますよ。そして中にこのように折り込んで入れていくんですね。折り込みながら入れていく。そうすると尻尾になる部分と胴体になる部分が出てきます。はい、次が、はい、次4番に行きます。ここからですね、これですとこちらの方が尻尾がいいと思いますね、短いですから。でこちらを頭にします。で頭にする部分は、はい、両側を開いて、そしてこの胴体の勢いでくるくる巻いて、巻いてここを結びます。はい、そうするとちょっとこれがね
耳のように見えて、これが頭に見えます。はい、5番これで完成です。はい、これで作り方を終わりました。次回は遊び方を説明します。ありがとうございました。5月からシダックスカルチャークラブでマジックを教えておりますので、ぜひ皆さん来てください。笑顔の花咲くマジック教室魔法塾、説明欄をクリックしてくださいね。はい、またお会いしましょう。